プレーナンバー1の1、アイランズキックオフ、キッカー10番。ホークスリターン。ナイスリターン。リターナー8番。相手タックルヌーヨーにかわし、ハーフウェイ付近でボールデッド。ここからホークスの攻撃と変わります。プレーナンバー1の1、ホークスファーストダウン10、ボールオン相手陣48ヤード。中央へのランプレー。キャリア4番。ここでイエローフラッグ、反則が発生しております。フィールド上に黄色いマーカーが落ちますと反則が発生したことを意味します。ディフェンスの反則です。オフサイド。ボールが動く前に相手エリアに侵入しました。5ヤードバッタリとなり、ファーストダウン5からの攻撃と変わります。プレーナンバー1の3、広島ホークス、ファーストダウン5。ボールオン相手陣43ヤード。ここで広島ハンドオフミス。幸い自ら抑えておりますが、約2ヤードのロス。プレーナンバー1の4、ホークス、セカンドダウン8。クォーターバック3番、パスを投じようとしましたが、ここでボールをファンブル。幸い抑えておりますが、ロスしております。プレーナンバー1の5、ホークス、ハーフウェイ付近からサーダウン12。攻撃権更新には12ヤードの獲得が必要です。オプションプレーのピッチを受け左オープン展開。キャリア27番。しかしファーストダウン獲得に至っておらず、フォースダウンと変わります。プレーナンバー1の6、ホークス、フォースダウン10、パントフォーメーションを選択。キックによる攻撃放棄、陣地挽回を図ります。ボールオンは相手陣48ヤード。パンダー7番。アイランズ、これをリターンしません。アイランズ陣20ヤード付近でボールデッド。攻守交代です。プレーナンバー1の7、アイランズ自陣20ヤードからファーストダウン10。
ランニー枠26番ハンドオフから右を2プレーのランプレー、キャリアゲインは約2ヤード。プレーナンバー1の8、アイランズ自陣22ヤードからセカンドダウンウェイト。2回目の攻撃、攻撃権更新、残り距離8ヤードをインします。ランニー枠26番トスを受け左オープンへのスイーププレー、ゲインは約3ヤード。プレーナンバー1の9、アイランズ自陣25ヤードからサードダウン5。攻撃権更新には残り5ヤードのゲインが必要です。オプションプレーから QB 自らキープ。ゲインはしておりますがファーストダウン至ったかどうか判定を待ちます。ファーストダウン獲得です。プレイナンバー1の10、アイランズファーストダウン10、ボールオンは自陣30ヤード。パス不成功。クォーターバック10番、プレイアクションからパスを投じましたが、このパスはカットされパス不成功。セカンドダウンとなります。プレーナンバー1の11、アイランズセカンドダウン10、ボールオン自陣30ヤード。クォーターバック自らキープし中央突破、約5ヤードのゲイン、ここでホイッスル。ここでウォーターブレイクです。アメリカンフットボールは暑さ対策としてそのクォーターの半分の時間帯でウォーターブレイクを入れることがあります。プレーナンバー1の12、アイランズ自陣35ヤードからサーダウン5。アイランズファーストダウン、ドロープレー、パスに見せかけたランプレー、キャリア23番、約10ヤードゲインしファーストダウンです。
プレイナンバー1の13アイランズファーストダウン10ボールオン自陣45ヤード。中央へのランプレー、しかしこれは広島2番がアジャスト、約2ヤードのロス、キャリア21番。プレーナンバー1の14アイランズ自陣43ヤードからセカンドダウン12。ドロープレー、しかし広島アジャスト、これも約2ヤードのロス、キャリア26番。プレーナンバー1の15アイランズ自陣42ヤードからサードダウン13。ランニバック26番オプションプレーのピッチを受け、右オープン展開を図るも約4ヤードのゲインに止まり、フォースダウンとなります。プレーナンバー1の16アイランズフォースダウン5、フォースダウン8パントフォーメーション、パンター10番。このパントは広島陣30ヤード付近でアウトバーンズ、攻守交代です。プレーナンバー1の17広島自陣40ヤードからファーストダウン10。中央へのランプレー、しかしこれはアイランズのディフェンス集まりよく、ゲインはなし、キャリア4番。プレーナンバー1の18広島自陣40ヤードからセカンドダウン10。ナイスです。ランニバック27番ハンドオフから中央突破しようとしましたが、これはアイランズ99番がチャージし、むしろロス。プレーナンバー1の19ホークス自陣37ヤードからサードダウン13。クォーターバック3番ランニバック27番にラテラルパス、27番キャッチアンドランを試みましたが、これはカバーされノーゲイン、フォースダウンとなります。
プレーナンバー1の20広島自陣37ヤードからフォースダウン13パントフォーメーションを選択。パンター7番このパントショート、しかしこれはアイランズ1番ジャッグルしながら抑えました。失礼、このボールをアイランズ1番抑えれませんでした。そして抑えたのは広島。この結果広島に攻撃権が継続され広島のファーストダウンとなります。ここで第1クォーター終了です。第1クォーター終わりまして広島ホークス0点アイランズ0点攻守方向を入れ替えて第2クォーターに移ります。